みんな風強くてちょっと寒いと思うんで、防寒とかしてね、自分の体調をしっかり管理してください。今日は最後まで楽しんでいきましょう。よろしくお願いします。はい、ここから告知になるんですけども、キャンディーコースのライブの情報をちょっとだけ告知したいと思います。まず、4月20日は広島県にあるアリスガーデンさんでライブをさせていただきます。そして、23日は福岡市内ホワイトカメリアさんでライブがあります。そして再来週、今週末、月末は、広島県、鳥取県、滋賀、大阪ということで、たくさんいろんな県でねライブをしますので、詳しいライブ情報は公式 X の方をチェックして、ぜひぜひお近くの方は覗きに遊びに来てください。よろしくお願いします。はい、それでは最後まで皆さんで盛り上がれるように
次の曲聴いてください。ドリドリ。永続的な切な恋に
話すずでした。ありがとうございました。